チャンネルのショーです。さて今日もですね、また友達と飲んでます。で今日来たお店は県500というお店で、表にもですね貼ってあったんですけど、馬肉の握りですねが1貫88円っていうので出てます。それをちょっと後で食べたいと思うのでお楽しみに。じゃあとりあえず3人ですけど、最初に乾杯だけ。じゃあコーヒーの方どうもありがとうございます。お通しがほら煮魚見て、いただきます。美味しいけど骨がある。あ、これ美味しいね。これだけで良くなってるな。なんだかんだで紹介遅れてます。マルさんとなんか何個も名前があるやつらしいんですよ。なんか千の顔も千の顔あの未だニックネームが決まってないんで、まあ最後の方には決まると思いますんで、また最後はちょっと紹介したいと思います。今仮でキリト君になってます。個人的には浅田さん推しなんですけどね。お願いします。おはよう。バカ、それだけいいんだよ。こんばんは、失礼します。あ、こんばんは。お、なんか来た。じゃあキリトさん、まずまずしてください。キリトさん、カッコ仮なんかもう一個実はしれっと来てたよ。味も高くです。島味さあ叩きいただきます。おいしい。おい、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。来ました。いや、頼んだよ、頼んだよ。分かるよ。あの、俺が言いたいのは分かるか。分かるよ。意見は一緒でよろしいですか。あえて口には言わない。あえてね。さあ、我々が何を気にしたかと言いますと、6巻頼んだのに1巻だけ。そう、そこすべて2巻や。今一生懸命多分握ってると思うよ。いや、面白いじゃないか。いいと思うよ。じゃあ、お先に失礼して。あ、食べようとしたらさ、唐揚げが来たよ。唐揚げもそうですよ。唐揚げいいじゃないですか。キリトさんはもう唐揚げマイスターって噂ですからね。キリトさん、唐揚げ行ってください。ここ食べてみてください。唐揚げマイスター熱いんじゃないの。熱いんじゃないの。出来たてほやほや。どうですか。オッケー。さあ、じゃあ丸さんも行ってみましょう。丸さんはちょっとね、絞ってちょっと。丸さんは箸いらないかな。どういうこと。いるんじゃない。現代人じゃない。パクッとね。どうぞ。熱いね。熱いよね。いい顔でしたよ、二人とも。どうですか。おー、じゃあ俺も唐揚げ食べるわ。はい、いただきますよ。
熱かった。そして亡くなった。馬の握りだよ。いただきます。お願いします。めっちゃ可愛いよみたいな。あーうまい。うまいけど酒がない。酒がないから寂しいぞ。これがないとダメだ。楽しみにしてたうまきが来たよ。うまきほら。いただきます。はいどうぞ。あ、いい顔してますね。美味しい顔してるぞ。さあ、お酒が進む進む。これうまい。よし、な食べよう。食水。うまきいただきますよ。さっきは熱いと思うんだ。一個はやっちまったな。熱かったね。熱かったね今ね。いけると思ったんだよ。したらめっちゃ熱かった。まあお酒は進むけどね。つもりそんなの。これが何？揚げ出し豆腐。揚げ出し豆腐。ともう一個何が来たの？ポテトフライ。ポテトフライ。結構でかくね？俺もちょっとマックみたいなやつを想像してたんですよね。あ、うん。なんかめっちゃ半分切ったみたいな。食べていきましょう。まあまあ食べて食べて。いいよね揚げ出し豆腐。あ、ごめんねありがとう。うまい。あ、はい、すいません。ありがとうございます。おい、俺これ取るのにお前の取れんかったじゃねえか。気づいたらモゴモゴしよったじゃねえか。俺らが来てからじゃないよ、キリトさん、そういうのは。そろそろ覚えないと。だってこれ、手渡しだったらしょうがないじゃん。あーポテトポテトほら。さあさあな、4人目がやってきましたよ。前回集まった時にですね、皆さんニックネームをつけてもらったんですよ。こっちがマル、マルさん、マルさんで、キリトさんかっこかり、ミヤマルです。ということで、何しようか、なんかあれば。4人目の名前、ウーシーさん、手振ってあげてください。はい、これ食べよう。食べよう。じゃあ食べてるところが見たいんでお願いします。ちょっと冷えきくる。マシです。よかった。じゃあとりあえず4人揃ったんで乾杯。お疲れ様です。さあ今殺してきた馬の肉でございます。やってきましたよ。さあみんなこれを待ってたんです。だってあれだからね。こう食べた後をすぐまたおにぎり食うから。さあお腹すきすぎて。いや行っちゃっていいかな。はい、お待たせしました。どうぞ食べてください。行っちゃっていいかな。じゃあ俺美味しいだよね。うん。馬肉の匂い。ユーシーさんどうぞ。うまっ。うわ。買った。うまっ。さあさあ、カリさんどうぞ。お待たせしました。キリトさんいいんじゃない？キリトさん。
まった会はありましたか。やったね、やったね、もう大満足なんだ。はい、じゃあそういうことで県503でした。いや、店員さんもすごく良くて楽しかったです。また来たいなと思います。ということで今回の動画はここまでです。俺にかかってこい。